始まってますから早始まってますから毎度フジモンです毎度そうっすよ久々揚げ蔵さん久々です、はい、ちょっとミンマにリニューアルしましたっていうことで紹介します。ニューハゲ蔵号です。なんかもうおかしなことになってる。おかしいわこれ。だいぶおかしいよね。だいぶおかしいですよね。正直なんでこんなのあったんですか。いやもう救急音がねあかんかった。あかんかったです。いろいろやってはりましたもんね。そういろいろやった結果もう前置きじゃないとあかんやろ。そうやね。でまあねハゲ蔵さんがやるんですからそんなまあまあ普通にね普通にはしませんよと。キットはいらんし。キットはいらんし、やっぱこの、ここからバーンと出たのも嫌やし。嫌やし、綺麗に収めるがごとく。そう。綺麗に収まりすぎ。これは松山さんや。そこね、そこあんまり言わんとってくれ言われてから。ね、このクリアランスどう。これはもう異常でしょ言うたら芸術やねもうここまで来たらありえへんもんねありえへんすもんねだって、うん、表このサイズやのにそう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 裏配管通ってるそうでこれ結構このあるからねこう見えとるだけちゃうからこう奥にも行っとるんですよねでちなみにこの上のボネット開けてもらっていいですかこれがね、もうまあ大分もうこれ、はい、こっちからこう行くのと要は、まあ、こっからですね、はいはい、こっからこう出てそっちの入ってこれ入ってこっからこう出てこうやねすごいわバッテリーまっすぐ置けないからそうバッテリーもねバッテリーのフレームというかあこの受けからね受けから全部受けとうまいことかわしてこれも作ってくれたあこれもね専用品で普通のサイズのバッテリーはもう無理ですね、うん、もうこれでっていうことでまあそれまたバッテリー変えるってなったら受けから作る。そう。バッテリー変えるときはこの下のこのね受けから。受けから直さなきゃ。まあこれはなかなかこれ。ね、よう通った、ね。よう通ったっすねこれ。ほんまによう通ったよ。これ見てもう頭おかしいでしょ。だいぶ。ねえ。ここ見てもわかるけど、ここからだからね。ここからやからね。半分配管で中におるからね。こっからこう来とかね、ここに。こっちもこっちで、まあまあっすよ、これも。こっちもこっちでね、まだ見えるんやけどね。見えるけどね。しかも、ここにもオイルクーラーがおるから。おるからね、これね、オイルクーラー。ラジエーターのセットができなかったんですよ。ああ、そうかそうか。もう奥にはやれない。やれない。で前に出したら嫌やっていうそうブサイクになる結局もうここになったもう最でナンバーは外せるようにしてあるんですけどその土台を作ってくれてちゃんと当たらないようにねこれは当たらない芸術やねこれはようやってくれはったこれでどうですかその冷え具合としてはもう全然変わった全然変わった、うん前までね、僕の車、冬場でもボンネット閉めて、はい、サーキット全開したら100度超えよったんですよ、急に105とかいけよった、普通に、はい、今ね、外気温プラス10で収まる全然変わってるんすねだから、サーキット走ってるのに下手したら17度とか普通に確認して17度冬場10度いかないような時やったら確認して17度とか1.3 キロぐらいかけて17度これハゲ蔵さんが見つけてきたあコアはね
コア、あ、これは入るんちゃうかっていう、そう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 、コアはあのサイズ乗ってるところがたまたまあって、うん、あれこれ調べて、そしたらこのコアが出てきて、だからもともとはプラスチックタンクやから、ああこここっからさ、プラスチックタンクで、ね、うん、でこれを両方ともタンクはサイドタンクは作ってもらって、で要はプラスチックタンクは落として外して、なんかここ作る時からもうこのラインを意識してやね、もう入れないとどないにもならない、初めはねこうボコッと四角かったんですよ、あ、そういうことなんや、初めはね四角く作って当てて、うん、バンパーはめて、うん、これでどうでしょう、ここ切らなきゃいけないって言って無理無理ってね、口の形はこれでね、ですよね、ですよねってね、そうそうそう、出来上がったの見たらですよねですよね、もうこれはインパクトあるっすね、やっぱりおらんすもんね、おらんすもんね、横長というかこのサイズがおらんのちゃいます、まずこのサイズの前置きの方はたまにいらっしゃいますよ、入れようとは思わんし、このサイズをね、普通に考えて常識のある人やったら常識のある人やったらね、常識のある人やったらもうこのサイズなんか入れようって初めに思わん、そうですね、まあ半分ぐらいですよね、だから大体半分ぐらいですよね、半分で、うん、この分がここに重なるから出てきちゃう、そうやね、だから容量的に言うたらそのなんて言ったらいいのか、太いやつでちょっと出てるやつとの容量と差異して変わらんかもしれんんですけど、いや、まあ、面積的にこうやって収まることに意義があるからね、そうそうそう、これ見た目も重要やからね、そうそうそう、で萩野さん、ここだけじゃなくて後ろも変わったっすよね、後ろで出て空気が出ていくと、いやこれ前の動画からしたら、ああ前からしたら全然変わったっすね、これ変わってくるもん、これチタンですね、チタンですねチタン、前ついとったやつがこの横のカプタン号についとるってね、受け継いでもらって継承してね、はい、こっちはね、これねしたんですわ、よくしたね、ほんま島田玉よかチーンやねこれなんでハーフチタンなんですよ、だからハーフチタン、ここから後ろ、ほうほうほう、腹の下から後ろがもう全部チタン、ほう、音だいぶ変わったっすか、音はちょっとね質が変わります、こっちはね、NA っぽかったです、あ、NA っぽかった、うん、こっちはね、やっぱりね、ふとしたからね、ターボ車っぽい、ターボ車っぽい、ちゃんとターボやね、ちょっとだけいいですか、かけていいかなかけて、かけるだけね、深さんとね、はい、おやターボ車すごい分かりやすい表現ターボ車っすわ、うん、こっちの方いや太いね、やっぱ音が太いね、音が太い、うん、うわいやー変わったね、でまあまあここは50ぐらいなんですけど、前の40何本やねん、これは 42.7 で、うん、まあ、後ろまで全部の出し切りなんですけど、これは出口は50で、真ん中は全部60、あ、60から来て50、そうで60から来て1回80膨らまして50まで、あ、でもまあ50、2つやもんね、うんうん、そうです、縦2つやからね、縦2つは僕のこだわりハゲゾウスタイルやね、これで、だからもう言うたらここから全部作ってもらうと、あ、もうそのフランジの大きさがな、多分ね全然ちゃうと思うんですわ、こっちのやつと比べてもらったら、バケモンみたいになってますすごいわ、ほんまやもん、溶接
雪何ポイントあるんやっていうか、溶接は前から後ろまでしたら多分200や、200はそこらじゃ期間ぐらいしてやるとで、こいつもこの間あのちょっとやり直してもらうね。これ元々付け取ったんだけど、あのバイパスと本流と2本にしとったんですよ。ほうほうほう。それをね、あの1本にして、上まとめてもうて、ただからここだけつるんとしといた、なるほどね。あ、ほんまや。これのおかげでまた良くなったんですよ。へぇ、まあ、まあ、ポイント溶接してもらったもんね。えぐいな、もうほんまワンオフの塊みたいな感じやね。水滴についてないワンオフの塊っすわ、これ。基本的には既製品はほぼないと思う。給排気に関してはどこに。でももう、その、まあこれボンネット閉めてね、見たら、シュッとまとまっとるじゃないですか。まあまあまあ、なんてことない感じでしょ、こうやって閉めて。閉めたら、いやまあ確かにボンネット浮いとるっすよ。で、ね、鉢巻きもあって、ほら、ちょっとレーシーな感じになったんですけど、まあ、まあまあ、あ、普通かなぐらい、でよくよく見てきよったら、もうワンオフの塊っていうね。そういう形。車高もえぐい。車高はね、でもね、この横にもっといいかな。まあ、こっちもえぐいですけど、車高もえぐい。J 数もえぐい、リア。J 数はね、J 数もえぐい。J 数もえぐいし。もう、そろそろこっちは終わりでしょ、これで。いや、まだ、これでやっと余裕出たから。余裕出たか余裕出たか。何するんですか、もう。次。もう内緒。もうそろそろ、まあ、でももう一回リセッティング取ろうかって。そこまで変わったから。ああ、そういうことね。これでちゃんともうガンガン走り回れるようにこれで要はあのまあ筒いっぱいまであれやとして筒いっぱいこの間で、ねうん、前やりすぎて、うん、エンジン3機目やからね行きましたから筒いっぱいまでいかんけど、うん、その今まで僕が舗装しとったりとかで余裕が出てなかったところ余裕出たから、うんうん、その分をかさ増しできるかな。なるほどね。余裕持ったままね。空気温度だけでもだいぶね、まあだいぶ変わりますよね。だからもう温度で言うたら100、100ところからね、外気温プラス10度まで変わったからね。20度近辺まで下がるってことは、それだけで密度全然ちゃうから。ちゃうもんね。めちゃくちゃ早かったんですよ。じゃああとはもうその辺の、セッティングの面やね。どちらかというと。だからこれこの間だからこれで走ったんすか。この状態でして中山行った、うん、ああそうや、うん、どうやったんすか。で、あの中山でこれ12秒出たからシェイクダウン12秒。いやなかなかっすね。それはカジタもすごいっすねって言ってくれた。すごいっすね、うん、まあまあいいタイプ。まあまあいいっすね、うん、あとほなセッティング決め込んだらもうちょいいけると思う。もうちょいいけるね。で、カジさんにここで1秒縮むっていうラインを教えてもらったから。もう10秒切り、うん。目指せ9秒。9秒やね。9秒は無理としても10秒は出るんちゃうかなと。うん。出したいな。出そうですね。車的には多分出ると思うか、あと人間いやでもこれ見た目かっこいいし、それで走ったらめっちゃかっこいいわ。これ走れるのがいいでしょ。走れるのがいい、うん、そう、結局だからカピタンのもこれで走るじゃないですか、うんうん、これで走れるよ。走れるっていうのが、うん、そう、うん、これでちゃんと速いっていう、それが値打ちある。走れると飽きへん。まあそうですね、うん、そうやってもうタイム短縮しようかとか、あとこうやったら何しようかなって次つながるからね、うん、最近ちょっともったいないからね、うん、結構みんなね、うん、飽きたとか、ああ増えてきたじゃないですか。まあまあね、ちょっと車熱下がっちゃったとか、うん、走ろそうやね。まあそこでちょっと楽しみをね、走ろいろんなことやってみるっていう、うん、まあ、萩野さん言ってないですよね。僕、今度はドラクレースで。あれで、あれで言わない。
あれ、まあ、そう、あっちの方でしょ、あの時間のあのタイムのあの自己申告してやるやつの方でしょ、インデックス、うん、インデックスか、インデックスの方式やと思うんですけど、ね、うん、なんかあのお試しクラスがあって、うん、マッツさんと勝負するんですよ。いいじゃないですか。だからちょっとねそれがあの車でどうやねんって言うんじゃなくって、うん、そういう、そういう なんかね自分らでちょっとこう楽しみを作っていかないといけないなと思ってね、うん、いうことなんですよ。中山も行きましょう、行きましょうやけどね、ちょっとさすがにあの中山の登りはだいぶハンディあるって低温耐久とか全部ねえじゃないですか。まあそうですけど、あんな急な登りないでしょ。美北の方がまだええかな、そうやったら。美北どうでしょうね。中山奥道悪いし、あのねホームあのスタンドのとこからこう上がっていくの、あれはねちょっと確かにきついですよ。あそこは我慢や、ね、心折れますよあれ。ターボと一緒に行ったらあそこはね結構心折れるポイントなんですよ。まあ、でも NA は NA ね。まあまあそうですね、うん、NA は NA で、まあ中山も1日ね1万円ぐらいで走れるじゃないですか。だからそういうので行ったら面白いかなとは思います。ね、あの仲間うちとね、うん、セントラルとかやったらやっぱあのライセンスいるし、ライセンスいるし、やっぱちょっとねお値段もね敷居が高いからね、バンバン行こうかってなると、そうなるとね結構お財布にも厳しい、うん、中山やったらもうパチンコ行く感覚で、パチンコ一回負けたから、ね、一回負けたらもうそれぐらいで行けるからね。美北やからもっと安いし、ね、うん、まあそうですね、まあまあ、まあそんなんでね、そうそう、ちょっと言うと思うんですよ、軽音で走るには、そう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 、うん、だからもう、いやこんなミッションじゃないしなとか、うん、関係ないからね、うん、関係ないからね、うん、うん、だからみんな自分でねそういう楽しみを見つけて走りましょうと、そういうこと、ね、いやそれ極めていったら気づいたらこうなりますよっていう、気づいたらこうなるんですか、こうなる前に気づこうそうです、ここにあのいい、こうなる前に気づかんとこうなるからねということで、はい、今日はハゲゾウさんのニューバージョン紹介しました、はい、ありがとうございました。